こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダレイラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダレイラマ法王は祈願大祭の供養の日に関連の談話を行われました。中央チベット政権はデゲにおける非暴力で抗議したチベット人への残忍な弾圧を非難しました。第9回チベット支援団体国際会議が成功裏に終了しました。チベット指導部はベルギーでのプーチン混沌ジャンベイアン天米湾中電気出版記念式典に出席しました。選抜に出席大臣はアムステルダムでチベット人コミュニティのメンバーに面会し挨拶しました。チベット事務所代表年次総会がベルギーのユイで開催されました。ビクトリア国会議事堂でチベット歴新年祝賀イベントを兼ねた展覧会を開催しました。ドマツリン定款副議長はチベット人の昇進抗議に関する展覧会を開催しました。シドニーで中国チベット青年のハイティでチベットと中国の紛争解決に向けた今後の可能性を議論しました。チベット暦の正月15日目である2月24日、ダレイラマ法王はツーラカンの中庭でチベット人、ヒマラヤの人々、外国人など約8000人を前に供養の日に関する関連の談話を行われ、祈願大祭は最高潮に達しました。法王は演説の中で人々が理性と論理を用いれば用いるほどブッダの教えに対する理解が深まると述べられました。また法王は私たちが学んだことを何度も考え抜くことは非常に力強いことだと振り返され、ナランダの伝統の根底にある研究と分析の組み合わせは世界の宝の一つであると述べられました。供養の日の慣例として法王はお釈迦様の前世を回想するジャタガル物語の一つを読み上げられました。亡命チベット人指導者やチベット支援者たちは東チベット地域のデリゲで標高上流域川リチュでのダム建設プロジェクトに非暴力で抗議しているチベット仏教僧侶を含む地元のチベット人に対する大規模な弾圧が続いているとの報道に警鐘を鳴らしています。この建設プロジェクトにより約2000人の住民が住む上ワント村とシパ村の2つの村が移転を強制され、ワントソイン、ユナソイン、カルドソイン、ラプテンソイン、ゴンサルソイン、タシソインの歴史のあるソインが取り壊されることになります。これらのソインにはワントソインの13世紀に描かれた古代の壁画などかけがえのない仏教遺跡があります。報道によると、リチュのダム建設に反対し、非暴力で抗議したチベット人1000人以上が逮捕されました。中央チベット政権の弁罰に出席大臣は、デゲでの非暴力の抗議への弾圧は言い訳できないものであり、中国当局がチベット人の権利を軽視していることはいかなる手段をもってしても容認できないと述べました。主席大臣は中国政府に対し、拘束されているすべての人々を釈放し、チベット人の権利と願いを尊重するよう求めています。また、チベット亡命議会は拘束されている人々の即時釈放、ダム建設の即時停止、そしてこの地域におけるいかなるプロジェクトについても、地元の人々の意思と要望を尊重するよう求めています。スイスのジュネーブでは今週月曜日に始まった第55回人権理事会を前に、スイスとリヒテンシュタンチベット人コミュニティのメンバー約45人がチベットのデリゲ県における最近の弾圧の即時停止を求める非暴力の抗議活動を国際連合宮殿前に行われました。抗議にはスイスチベット友好協会の理事であるジャック・アナル氏のほか、元チベット国会議員のガワン・ギャンゼン氏、チベット事務所ジュネーブのプンゾトブジェ長官とテンジチュサン氏、スイス・リヒテンシュタンチベット人コミュニティ協会の会長と幹部が参加しました。
チベット事務所ブリュッセルと情報国際関係省が進行役を務めた3日間のチベット支援団体国際会議は2月25日に成功裏に終了しました。閉会式ではチベット亡命議会のケンポスナンテンベル議長、情報国際関係省のヌジルマ大臣、フランスチベット議員連盟の議長であるユスタシュ・ブリニュー上院議員がスピーチを行い、それぞれの見識や見解を共有しました。ケンポスナムテンベル議長は基調講演の中でチベットに関する問題は慈悲と非暴力に基づくチベット文化の存続と維持に影響するため政治よりも深いレベルで取り組む必要があると強調しました。チベットに関するフランス国際情報グループの会長も務めるユスタシュ・ブレニュー上院議員は祝辞の中で中国当局がチベット人のアイデンティティの三本柱である宗教、言語、文化を損ない続けていることを強調し、フランスでのチベットとチベット人について発言することを再び断言しました。情報国際関係省のヌジルマ大臣は結びの挨拶で、第9回チベット支援団体国際会議の重要性を強調し、チベットの大義が引き続き重要であることを示す象徴であると述べました。大臣は長年にわたるチベット人の自由への戦いに対する専門知識とサポートに対して参加者に感謝の意を表しました。第9回チベット支援団体国際会議には42カ国から170人以上のチベット指導者とチベット支援団体の代表らが集まり、チベットの自由を求める戦いの前進について話し合いました。第9回国際チベット支援団体会議に続き、ギャル博士とチームメンバーは2月25日、第6代コンタンジャンベリアン、リンポチ実演人名、テンベワンチュペイ散歩に捧げる電気、シペグエチュティの出版を記念しました。リンポチはチベットの宗教、世俗主義、教育のさまざまな側面に生涯を捧げました。チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長、中央チベット政権のペンパチン出席大臣、情報国際関係省のヌジルマ大臣、著者のギャル博士、チベットの国会議員、チベット事務所の代表者、一般市民者など素晴らしいゲストの出席により、出版記念式典は名誉あるものとなりました。今週火曜日、ブリュッセルで開催された第9回国際チベット支援団体会議に出席した後、ペンパチン出席大臣はアムステルダムに到着し、同市のチベット人コミュニティと面会するため公式訪問しました。その後、出席大臣はチベット人コミュニティの集会で演説を行い、中道政策、チベット民主主義の発展、中央チベット政権の優先事項に焦点を当てました。コミュニティでの講演の後、出席大臣はチベットの若者たちと交流し、アジアと世界全体にとってチベットが生態学的に重要であることを強調しました。翌日、出席大臣はジュネーブを拠点とするブラジル UOL ニュースメディアのジャーナリスト、ジャミル・ジャディ氏のインタビューを受け、その後、チベット事務所ブリュッセル、オランダチベット支援グループ、オランダチベット協会の共催で、オランダの16のチベット関連団体と昼食会見、会合に出席しました。出席大臣はチベットの大義に対する揺るぎない継続的な支援に対するチベット関連団体の代表者全員へ心から感謝を表しました。中央チベット政権情報国際関係省は2月27日から28日にかけて、ベルギーの優位にある外牛センターユンデンリンにてチベット各事務所の代表者会議を開催しました。会議の冒頭、ヌジルマ大臣は代表者たちに外国要人の支援を得るためには、チベット国内の人権侵害やチベット宗教文化への迫害を推進することが不可欠であると強調し、これまでうまく機能してきた彼らの努力に拍手を送りました。大臣はチベットの大義を支持する決議の可決、多くの議会による宣言の発表、ペンパチン出席大臣とノンジルマ大臣がそれぞれの国を海外訪問した際に数多くの著名なメンバーと面会することにつながった努力を継続するよう促しました。2日間の会議には11人の代表、チベット事務所パリのコーディネーター、チベット事務所プレトリアから仏教哲学の教師、情報国際関係省から追加秘書と会計士が出席しました。
今週月曜日、ビクトリア州チベット人コミュニティのリーダーシップのもと、地域の BTAG メンバー及びビクトリア州議会議員である緑の党のサム・ヒビン氏は、ビクトリア州議会議事堂でチベット歴の新年のお祝いを兼ねた展示会を開催しました。このイベントの主賓であるビクトリア州議会議員のサマンサ・ラタナム博士とティム・リド議員は、中国がチベットの宗教、言語、文化に対する迫害を強化する中、チベット人の明確な遺産といえる文化を保存するための決意と努力を評賛しました。ビクトリア州チベット人コミュニティのドンジャサムトゥ会長は、チベットの大義に対する議員たちの支援に感謝するため、法のメッセージが込められた短歌を要人たちに贈呈しました。ドマツリンテカン副議長は2月27日、チベット博物館が主催する燃える質問、なぜチベット人は昇進抗議に走るのかと題する写真展をツラカの中庭で開幕させました。昇進抗議者を称えるランプが焚かれ、写真展の開幕式が行われた後、副議長はメディアの質問に答え、チベット情勢の緊急性を強調しました。写真展はチベット人昇進抗議者の願望を照らし出し、チベットの3つの省にまたがる昇進抗議の場所を表示した地図を特徴としています。この展示会は2009年2月27日にチベットで初めて自決した決定総意のタペから15周年を記念するものでもあります。チベット情報局は2月25日、中国民主連盟と協力し、シドニーで中国チベット青年ハイティを開催し、中国本土、台湾、香港、地元のチベット人から20人以上の青少年が積極的に参加しました。このプログラムは中国とチベットの若者の間に平和的な対話のプラットフォーム作り、市民的なつながりを強化することを目的としています。チベット情報局のダワサム中国連絡官は歓迎のスピーチでチベットと中国が共有する歴史的な結びつきを話し、ダライラマ法の指導である開かれた対話による平和的な紛争解決が前進する究極的な方法であることを強調しました。中国民主同盟の会長であるジンジャンチョン氏とシドニー中国チベット友好協会の会長であるゾゾチャン氏がゲストスピーカーとしてシドニー工科大学の中国研究の准教授であるファンチュン氏と元ヨーロッパ地区の中国連絡担当者であるロプサンニマ氏が中国の近代史、チベット文化の保護、若者に関する講演しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。